三島茶碗の模様がデザインされた富士山に、ピンクの三島桜。三島市が市政80周年を記念して制作した原付バイク用のナンバープレートです。市の魅力を多くの人に発信しようと、おとといから交付が始まりました。デザインだけでなく、夜間でもよく見える素材を使うなど、安全面も考慮したということです。交付は無料で、従来のプレートをつけている人も無償で交換することができます。この機会にぜひこちらのナンバープレートの方を使用して三島市内の方を走っていただきまして、より一層このプレートの方が浸透していけばと思います。